バキーンとしたので。そういう感じでしたね。はい、じゃあ。刻まります。はい。じゃあ、さっきの最後ぐらいのやつがこう走るんだ。もう一回。左度は。ああ、じゃあ、入れていきましょうか。左度入れていきます。3、2、1、スタート。完全にパーンですね。こんな感じですね。左足